皆さんこんにちは、タサン島です。今日は、タンドリーチキンを作りたいと思います。では、まず、鶏肉をマリネするところから始めたいと思います。今日は鶏もも肉を4枚、準備しました。今から全部マリネするんですけど、今日焼き方がフライパンで焼くパターンとオーブンで焼くパターンを2つ同時で焼いてみたいと思います。どっちでもいいんですけど、で鶏もも肉今日は作ってるんですけど、鶏も胸肉でもいいですし、あと、胸肉の方若干やっぱり脂肪分が少なくて締まりやすいので硬くなりやすいので、胸肉使う場合はオーブンで焼いた方が柔らかくは焼けるかなと思います。であとはヨーグルトの力があるので少しお肉自体柔らかくなるので食べやすくなるかなと思うのと、豚肉とか豚こま肉とかとんかつ用のロースとかそういうお肉でも代用できるので、はい、ぜひ、お好きな部位で作ってみてください。はい、ではまず、4枚、ちょっと多いと思うんですけど、2枚でも3枚でも変わらないので、ヨーグルトの量とかカレー粉の量とかを少し調整してもらえば好きな分量で作ってみてください。はい、うちはいつものように多いので、はい、この4枚でいきたいと思います。で、もも肉いつものように、キッチンペーパーで水分を取っていきます。じゃあしっかり水分を取ったら、お肉が火が入ると縮んでいくので少し大きめの一口大に切っていきます。このぐらいかな、5等分ぐらいですかね。ちょっと大きめの感じで。はい、じゃあこんな感じでできました。はい、ではこの鶏肉に塩コショウとカレー粉をまぶしていきたいと思うんですけど、これからヨーグルトにつけるのでヨーグルトの方にカレーを入れたり塩を入れたりしてもいいんですけど、やっぱりその塩とカレー粉がこのタンドリーチキンの全体の味の、あと鶏肉の旨味ですねが芯になってくるところなので、ここは、生地の方にカレー粉とか塩を混ぜるのではなく、しっかりお肉の方にすり込んでおいて、それからヨーグルトでマリネするっていう形にしたいと思います。はい、なので、両面しっかりめに塩をします。では、さっき切ったまな板の上に、軽く全体的に塩を打っておいて、皮は弾いてしまうので皮は適当でいいんですけど広げて乗せていきます。胡椒忘れちゃった。では身の方はちょっと丁寧に、塩を打っていきます。で割ともも肉の場合は厚いとこと薄いとこがあったりするので、意識してその形を見ながら厚めのところにはちょっと多めとか、そういうふうにそのぐらい丁寧にしていくと結構均等に塩が触れるようになってくるので、肉の形を見ながら割としっかりめです。これはなんでしっかりめかというと、この後ソースがついてくるのでヨーグルトに流されちゃうっていうのもあって、ここはちょっと怖いと思うんですけど、味付けは塩しかないのでここしっかりめにしておきます。あとこの塩は種類によってだいぶ強かったり弱かったりがあるので、自分の毎日よく使っているお塩で一回作ってみて自分で食べてみて加減を覚えていくといいと思います。はい、じゃあ胡椒は好みです。そしてカレー粉も好みなんですけど一応測っておきます。でこれはちょっとまな板の上でやると色がつきそうなのでトレイの上でかけたいと思います。大さじ1.5杯ぐらいですかね。好みなので、うちはあまり子供ちっちゃいので効かせすぎるとちょっと辛いかなと思うので4枚に対して 1.5 ぐらい振りました。じゃあこれちょっと
もみもみしておきます。しっかりこうギューッと握るような感じで、塩とカレー粉を密着させるような感じで押さえつけるようなイメージです。はい、そしたらヨーグルトを準備していきます。はい、でまずヨーグルトを1パック。ではニンニクと生姜をすりおろしていきます。今ちょっといつものすりおろし器が見当たらなくて、これしか今ないんですけど、これフランスで買ったんですけど、これニンニクのすりおろしたりするやつなんですね。でもこれが陶器でできてて、模様がゴツゴツしているだけなので、割とすりおろすの力が弱いんですよ。で買ってきたんですけど、可愛くて買ったんですけど、あんまり結局使ってないっていうのなんですけど、ちょっとどっか行っちゃったので、これを使いたいと思います。はい。できるかな。じゃあ、生姜。はい。じゃあ、これを入れます。で今ちょっとアルミホイル、削ってる間に穴が結構開いてしまったんですけど、穴開いた場合は小さい粒が入ってないかちょっと確認して、入れてください。めんどくさければアルミホイルなしでも全然いいんですけど、掃除が大変なのでアルミを引きました。で、このニンニクと生姜は好みで、あると風味がつくので味が立体的になります。なのでチューブでもいいですし、チューブだと味がちょっと強いので、フレッシュのものより強いので、チューブの場合はちょっと量を控えめにして、ふわっと香るぐらいの量にしてもらって、本当に嫌いな人とか、お子さんちっちゃくてちょっとみたいな感じだったら、もうなくてもいいと思います。はい。で、それで今塩でしっかり鶏の旨味を出して、ヨーグルトの酸味があるので、ちょっとやっぱり味の構成的には厚みがないと、なんかこう美味しいんだけど、なんかちょっと酸っぱい酸味があってみたいな感じの仕上がりになってしまうので、そこで甘さとかちょっとそのソース自体に厚みを持たせたいので、ケチャップととんかつソース、これお好みソースですけど、そういう中濃ソースとかそういうもので少しソースに厚みを出していきます。大さじ2杯ずつぐらい入れます。じゃあこれ混ぜていきます。はい。ではここに、鶏肉を入れてよく混ぜて、時間があれば一晩置いてもいいですし、つければつけるほどやっぱりお肉が柔らかくなったりとか、一体感が出て味が馴染んできたりするんですけど、普通に晩ご飯として作る場合は最初にこれをやっといて、15分とか30分ぐらい落としラップをして冷蔵庫で入れておいて、で焼くっていう形にするといいと思うので、今日は30分ぐらい置いてみたいと思います。でこれ混ぜて全体にヨーグルトが行き渡るようにしておきます。はい、じゃあ落としラップをして冷蔵庫で休ませておきたいと思います。こういうマリネしたりとか漬け込む時は落としラップをしてなるべく空気を遮断してあげるのと、あとその方がぎゅーっと素材にソースが押し付けられるのでしっかり染み込みます。なので落としラップをして、はい、じゃあ30分経ったので、実はちょっとその前に動画撮影1本してたので30分以上経ったんですけど、1時間半ぐらい経ったんですけど、出してみたいと思います。今こんな感じで、じゃあこれを今から焼くんですけど、半分はオーブン、半分はフライパンで焼いてみたいと思います。で、焼いてる間に、付け合わせの野菜を仕込んでいこうと思うので、とりあえずオーブンから予熱をします。200度で予熱します。はい、じゃあ
オーブンを使った方が楽は楽なんですけど、フライパンでも焼けるので、今日は両方でやってみたいと思います。じゃあオーブンの方、皮を、上にして焼きます。皮をなるべく広げて皮をパリッと焼いた方が美味しいので、ちょっとめんどくさいんですけど、時間のある人はやってください。で、ヨーグルトは落としすぎず、普通に自然に乗っかってるぐらいの感じで。じゃあ10個。10個。うん。で1枚を5等分にしてるので、10個はオーブンで。はい。じゃあ、これをですね。はい。これに、オリーブオイルを一回し。大さじ1杯強ですかね。かけて。それからも油で出てきますけど、オイルがあった方がパリッと焼けるので、少しオイルは、かけてください。で、バターでもいいし、サラダ油でも大丈夫です。で、今度フライパンで焼く方なんですけど、結構水分がまとわりついているので、フライパンで焼くとどうしても水分が出てきやすくなっちゃって、なんか煮るっていう感じの状態になりやすいので、できるだけ大きなフライパンで間隔を空けて焼くと水分が早く蒸発してくれて、蒸れずに煮るって感じになっちゃうと割と硬くなりやすいんですね。だから2つに分けて焼いてもいいですし、大きいフライパンで1個で焼いてもいいんですけど、ぎゅうぎゅうにこう詰めちゃうと焼けないことはないんですけど、ふっくら焼けにくいって感じになります。ただヨーグルトが中に染み込んでお肉はちょっとほぐしてくれてるので、それでもどっちでもどっちでもいいって言ったら良くないんでしょうけど、私もあまり2つフィ口使うのはちょっとみたいな時はフライパンでぎゅうぎゅうにやっちゃったりもするので、そういう違いがあるよっていうことを、知っとくと、同じ余裕がある時は2つに分けて焼こうかなみたいな感じにできるので、そんな感じで焼いてみてください。はい。じゃあフライパンの方はそうですね。今日は余裕があるように見えると思うので、横着しないで2つに分けて焼いてみようと思います。じゃあ油をそうですね、大さじ1/2ぐらいずつ最初は引いて、でちょうど今200度になったので、じゃあこれ30分オーブンで焼くんですけど、液体マリネ液がくっついて焼くものなので、割と普通に焼くよりも焦げやすいので、様子を見ながら、例えば強いところが先に色がついてきちゃうので、途中でこう向きを変えたりした方が良さそうだったら、そういう風に焼いてみてください。はい。では30分入れたいと思います。フライパンで焼く方なんですけど、今甘みとしては全く入ってない状態で、ここに少し甘みを出してもっと厚みを出すっていうこともしても美味しいので、ちょっとこっちの方に蜂蜜を大さじ1杯ぐらい入れてみようかなと思います。その違いも説明できると思うので、甘さの加減って本当に好みなので、私はこの今半分の量で大さじ1杯入れようと思うんですけど、一回作ってみて、甘すぎると思ったらもうちょっと減らすとか、あと甘いとどうしても焦げやすくなっちゃうので、フライパンで焼くにはちょっと甘さは必要ないかなって、逆にすればよかったんですけどね、こっちのオーブンで焼く方に蜂蜜入れればよかったんですけど、忘れてたのでこっちに入れます。じゃあ入れて、あとは甘さ好みで、甘めの方がこうしっとり仕上がったりとか、あと時間が経っても甘い方がちょっと若干味が濃く感じたりするので、そういうお弁当に入れたいからとか、そういうもしやるんだったら少し甘みを足してもいいかなと思います。蜂蜜なければお砂糖でもいいです。で油をひいておいて、油何でもいいのでちょっと少なめ。さっきの蜂蜜をよく行き渡らせて、これもやっぱり皮目をきれいに焼いた方が美味しいので、皮を下にします。ずつちょっと隙間が空くぐらい。
で残った、ヨーグルトはちょっと半分ずつ分けて、はい、じゃあこれを火にかけて強火です。反応があるまでは強火でいきます。で、じわじわ焼くわけではないんですけど、マリネしてるのでじわじわ焼いちゃうと本当に水分がバーッと出てきやすいので、じわじわ焼くっていうよりかはさっと焼くって感じなんですけど、強すぎるとヨーグルトのそのマリネ液が煮詰まって焦げちゃったりとかしやすいので、中火ぐらいのイメージで焼こうかなと思います。フライパンしっかり温まって、音がするまでは強火で大丈夫です。はい、じゃあ音がしてきたので中火に落としてこの状態で焼きます。焼いてる間に付け合わせの野菜を作っていこうと思うんですけど、今日はゴーヤが、まだまだちょっと夏って感じじゃないんですけど、ゴーヤが出てきたのゴーヤとみょうがときゅうりのマリネというか、さっと塩もみして、さっと、レモンとオリーブオイルで和えたサラダを作りたいと思います。はい。半分ぐらいにしとこうかな。苦いの好きじゃないので。私の家族は誰もゴーヤを食べてくれないので、はい、薄切りにします。ちょっと歯ごたえあるくらい、0.5 ミリぐらいですかね。じゃあゴーヤちょっと苦みがあるので、塩とちょっとだけ砂糖を入れてもみもみして塩もみします。塩一つまみ、砂糖一つまみ、これをよく、はい。あときゅうりとみょうがも入れたいと思います。みょうが3つぐらい。ときゅうり2本。野菜の量は好みで変えてください。で今こんな感じで触らないで焼いていると、こう下に流れ出たヨーグルトが少しずつ煮詰まってきています。なのでこれ触っちゃうとどんどん水分が出てきちゃうので、触らないでちょっと焼いてみてください。で、みょうがも半分にしてちょっと1センチぐらいですかね。こんな感じで。で、入れちゃいます。で、もう一回ちょっとフライパンの方に戻って、はい、少しカレー粉が煮詰まったような、すごいいい匂いがしてきたので、ちょっとひっくり返して、はい、こんな感じで色づいてます。少し色で、これ鶏の照り焼きみたいに焼いちゃうと結構焦げちゃうので、ちょっとなんていうかな、皮目だけで焼くっていう焼き方ではなくて、中火ぐらいで、ひっくり返しながら焼くんですけど、ただ今ここが強いですね。ここが色がついてるので、こういう場合はフライパンの向きを変えておきましょう。こうして、はい。でこっちもちょっと香ばしい匂いがしてるので、ひっくり返して、
はい。で、こっちはちょっと火が強そうなので、もう少し弱くしておきます。こっちの方が、フライパンが小さい分だけ火がぐっとこう、強く当たってるので、こっち小さいフライパンの時ちょっと火力落としてもいいかもしれないです。で、また下についてたヨーグルトが煮詰まって焦げてくるので、それぐらいまでは、フリーなので、副菜の方に戻ります。キュウリは剥いても剥かなくてもいいんですけど、少し、模様をつけて、ヘタを取って、切り方はどうでもいいんですけど、半割りにして、また1センチ、斜めに1センチ。塩。で、全体に混ぜて、しばらく置いていきます。はい。オーブンの方なんですけど、今17分経って、こんな感じで、全然焼き色ついてないです。このまま焼いていこうと思います。で、焼き色がつき始めたら、焼き色ついて、焼き具合を見て、どこが強いなとかいう判断をしてもらって、必要だったら向きを変えて、このまま焼きます。30分じゃちょっと焼けないかもしれないですね。はい。で、フライパンの方なんですけど、反対側ひっくり返して、そっちの落ちたヨーグルトも今煮詰まってきてこんな感じです。ヨーグルトが煮詰まって、そうすると水分が飛んでくると焦げが始まってくるので、はい。で、焦げ具合を確認して。ヨーグルトの状態を見れば、割とどこにどのくらい色がついてるか。例えば、ここは全然多分ついてないと思うんですけど、ここはこういう色がついてき始めてると、少しお肉にも焼き色がつき始めてるサインになります。なので、こっちもそうですね。この辺ちょっと、ここはちょっと、こういう感じですね。あとこういうところは焦げやすいので、ちょっとお肉の上に乗っけてもらいつつ、あとは火を落として、これからどんどん、焦げてくるので、火を少し落として両面をたまに向きを変えながら焼いていくっていう感じです。二つとも、弱火になっている状態です。はい、今、両方とも火加減を落として、周りにじわーってあったヨーグルトは煮詰まって鶏に絡まっている状態です。で、今日はちょっと大きく切っちゃったので、火が入りにくいんですけど、フライパンでやる場合は少し小さめに切ってもいいかもしれないですね。その方が火を通すのが簡単なので、基本はそのまま置いておいて、ヨーグルトが煮詰まるのを待つ。でヨーグルトちょっと色づいてきたら、ひっくり返すとお肉にも焼き色がついているので、反対の面も同じように、ヨーグルトをまず水分を飛ばして、色がつくのを待つ。で、その頃にはもうほとんどヨーグルトは、お肉にこう吸収されてくっついている状態になるので、あとは火を落として、少しずつ返しながら、焦げないように、お肉の火通しをしていくんですけど、どこまで火が入ってるか分かりにくいので、大きい塊のものを切ってみて、確認してみてください。で、焼き色はこんがりついてた方が美味しそうなので、こんがりこう。ちょっとここはちょっと苦いかもしれない。でもこのぐらい焼き色ついてた方が美味しいと思うので、こういう焼き色を目指して、こっちまだね、多分。ちょっとまだかかってる。はい。こんな感じで綺麗に焼き色がついて、あと火通しちょっと確認してみたいと思います。で、この最後の方ちょっとすごい油が跳ねるので、
気をつけてください。今こんな感じでちょっと最後の方が一番跳ねてくるので、はいはい。フライパンの方は今20分から25分ぐらいかけて、焼いていて、今回はこっちは2枚分の大きめに切っているので、そのくらいの時間がかかりました。ちょっと切って火が入ってるかどうか、大きいもの1個選んでもらって確認してみます。じゃあこの一番大きいやつ、大きさというより厚みがあるものを選んだ方がいいですね。火入れを見る場合はこんな感じで火は入ってるので、この状態でざるというかお皿にあげていきたいと思います。ちょっと焼き色は美味しそうな、食欲をそそるっていうのもあるし、香ばしさもつくので、焼き色を頑張ってつけるようにしてください。はい、じゃあオーブンが鳴ったので、ちょっと様子を見て、必要だったらプラスしてみたいと思います。はい、こっちはちょっと色ついてる。あと5分ぐらいこっちの方を焼くために入れたいなと思います。オーブンで焼く場合も火がちゃんと入っていて、美味しそうな焼き色がついてないと美味しくなさそうなので、これとこれだったらこっちの方が美味しそうに見えると、こういうやつの方が美味しそうに感じると思うので、その焼き加減と色のつき加減っていうのはオーブンに個体差があるので、なかなか難しいんですけど、何回かやってみて、焼き色ついてるんだけど火が入ってなかったら、その場合は温度をちょっと低くしてっていうとか、そういう風に調整して、焼き色がついててちゃんと火が入るように、温度設定を目指してみてください。そんなこと言われても難しいと思うんですけど何回かやっぱり自分で考えてやってみるっていうのがすごく大切になってくるので、はい、それを目指して。じゃあ、付け合わせの方の水分がで、ちょっときゅうりとか食べてもらって、これがちょっと水分は絞るんですけど、これが最終的な味になるので、足りなければ少し塩を足してもみもみして、で塩を絞っていきます。じゃあボウルに戻してレモンだけ絞っておきます。で、結構鶏肉がオイリーなので、ここにオリーブオイルを入れて香りをつけてももちろん美味しいんですけど、今日はタンドリーチキンの付け合わせなのでレモンの酸味だけつけておきたいと思います。ここにちょっとニンニクのすりおろしを加えたりとか、クミンみたいなパウダースパイスを加えたりとか、大葉をちぎって入れるとか、パクチーを加えるとか、いろいろアレンジできるので、物足りないなっていう人はそういうアレンジをしてアクセントをつけて、そういう味にしてもらっても大丈夫です。タンドリーチキンなんですけど、梅干しとか入れても美味しいので、梅干し入れる場合は水分ちょっと気をつけてもらって、レモンの酸味具合は好みです。私は酸っぱいの好きなので、半個分入れたいと思います。はい。じゃあこれをざっくり混ぜて味を確認して、酸味とか塩味良ければこれで仕上げたいと思います。
こんな感じですね。やっぱりちょっとこの辺がつきづらいですけど、今も35分経って結構火は入ってそうなので、今日はここでストップしておきます。はい、これも火加減火の通り方通り具合がわからなければ一番大きい実、一番厚い実を切ってみて、見てみるっていうのが一番早いので、はい。で、じゃあ盛り付けしていきたいと思います。じゃあ盛り付けします。今日はせっかく2種類の焼き方をしたので、2種類分かるように盛り付けたいと思います。真ん中にサラダを、ゴーヤもみょうがも嫌いっていう人は多分おえって感じの付け合わせになっちゃったんですけど、違う野菜でもいいので、本当にパプリカとか、ピーマンとかセロリとか何でもこのやり方であっさりした付け合わせになるので、じゃあこっち側にフライパンで焼いたチキンで、もう一個にオーブンで焼いたチキンをはい、これで完成です。今日はタンドリーチキンを2種類の焼き方で作ってみました。はい、やっぱりフライパンの方は直火が直接当たるので焦げやすかったりとか硬くなりやすかったりするんですけど、うまく焼くとすごく、ヨーグルトのおかげでしっとりもしてますし、どっちでも美味しいと思うのでぜひ、作ってみてください。分量は概要欄のところに載せておきます。それではさようなら。はい、では試食をしてみたいと思います。じゃあまずオーブンの方から。はい、こっちの方は甘みを入れてない方なんですけど、入れなくても全然美味しいですし、あと程よくなんだろうな、水分が飛んでいて、お肉はふっくらなんですけど、なんかちょっとなんていうかな、油とかも少ないのであまりベタベタしてない感じが美味しいなと思いました。はい、すごい柔らかく火が入ってます。はい、フライパンの方も食べてみます。はい、こっちは蜂蜜を大さじ1杯分入れたので、少しやっぱり味がしっかり乗ってる感じがします。うちの子供だったら多分こっちの方が好きって言うと思います。で、ただ、フライパンで焼いて直火が当たるので焼き色が焦げないように焼くのがすごく難しいと思うんですけど、このくらいの焼き色だったらすごくアクセントになって、焼き色ついてた方が美味しいと思いますけど、あとやっぱり油の感じは、こっちのフライパンで焼いた方が油っぽさというか、鶏の油が、逃げ切れてないというか、そんな感じがします。オーブンで焼いた方がさっぱりしている感じがします。はい、そんな違いでどちらもふっくら焼けているので、硬さ的にはそんなに違いはないです。はい、野菜もちょっと食べてみます。はい。野菜はシンプルにレモンと塩だけなのですごいみずみずしくてさっぱりしててお口直しにいいなと思いました。ただゴーヤとかやっぱりちょっとお砂糖入れてもんだんですけど、塩と砂糖でもんだんですけど、若干やっぱり苦味は残るので、ゴーヤとかみょうがの癖がある食材が入っているので、うちの家族は誰も食べないだろうなって感じだと思うんですけど、私が全部食べようと思います。はい。癖のあるものを好きな人はいっぱい入れて、嫌いな人はちょっとね、嫌いな人はそもそも買わないと思うんですけど、苦手な人はちょっとにするとかバランスは考えて作ってみてください。はい、そんな感じです。バランスを考えてください。こんなでかいボール作ってどうするよ。
いや私は食べれるよ全部。うん、まあだよね。